創生川公園は札幌市中央区にある公園、全長820メートル。創生川公園は創生川通信水力地整備事業として、創生川通りアンダーパス連続化事業によって生み出された地上部に公園を整備したものであり、創生川の持つ歴史を踏まえながら、都心における貴重な水辺と緑の景観を形成している。また、海遊性の強化として、 川の東西を結ぶ三つの広場を設けている。創生川は1866年に開作された札幌市中心部を南北に流れる河川。1972年の札幌オリンピック開催を契機に川の両岸に2カ所のアンダーパスを含む片側4、車線の道路を整備したが、都心へのアクセス交通と通貨交通が交錯する、地上部分では交通渋滞が激しく、 東西市街地の分断要素となっていた。1991年に創生側のアメニティ回復を訴える市民団体が発足し、アンダーパスの連続化とそれに伴う地上部の緑化を提案した。これを踏まえて札幌市は1998年に都市計画決定、1999年の第四次札幌市長期総合計画に創生側整備を位置づけた。 2001年から創生側通交通対策勉強会がスタートし市民ワークショップを開催2002年には地上部整備のあり方について市民懇談会を実施2003年に広く市民との意見交換を行う場として1000人ワークショップを開催したこれらの議論を通じて札幌市の案を了承し2004年に都市計画事業が認可され 創生側アンダーパス連続化事業を実施。2009年に片側2車線のアンダーパス連続化が完成し、2011年に地上部の創生側公園が完成した。創生側通り、アンダーパス連続化事業は国際交通安全学会賞業績部門を受賞し、創生側2、たぬき二条広場地区は平成24年度都市景観大賞優秀賞を受賞した。 創生川公園には様々な樹木や草花を植栽している。春には北拳などの花が下半に咲き、早咲きから遅咲きまで多種多様なライラックを楽しむことができる。夏にはしだれ柳や春にれに木々が深緑となり、ヘメロカリス類の花々が咲く。秋になると萩の花が咲いて、山もみじやイタヤカイデが紅葉する。冬には、 コンコロールもみが白い雪とのコントラストを生み出す。ありがとうございます。